筋肉痛が出るぐらいまでしっかり入れようと思うんで。ロック。おい。あら、あげよう。いいのよ、いいのよ。気持ちいいなら声に出していいわよ。気持ちいい。みんながやってくること普通じゃないぐらい頑張ってる。それだけファンがいっぱいいる。で、取材が終わったらもう一回アップ。もう自由にやっていいよ。リッティングできました。この時バッテリーが考えること、はいはい、スコセロラ1パン、はい、オッケー、はい、オッケー、ダランダランダラン、ランディスの中でテレキャラスコセロポン、はい、トントンくん、トントンくん、ゴー、はい、3発、オッケー、2セット、はい、2セット、3発、ワイド、3発、はい、2セット、トレーニング、よし、はい、はい、はい、よいしょ、ちょい深く、ちょい深く、股関節しっかり押して、計算が2セット、はい、はい、ワイド、ちょい深く1センチ、はい、押して、はい、OK、リアクション、反応、いこう、OK、バック、はい、もたつくれ、ぶっ倒れてやめようぜ、みたいな、ね、そんなやつ来たんだからね、守りに入るなよ。よし。オッケー、地面を押して。ここから力発揮。力発揮、サモン。はい。まっすぐ。ゴー。ガッ。ワイド。ガッ。まっすぐ。ガッ。はい。こんなんでボトルで。しがいに。しがいに。グラグラ。グラグラ、力の分散。力の分散。力の集約。ズドン。ズドン。ズドン。短く強く、短く強く、ドン、でもう一回、ゴー、はい、ふっかふっかふっかはい、よいしょ、一緒に行こう、ダランダラン、ここを絞り込んで、ガン、浮かす、浮かす、もう一回、浮かす、ストップ、止める、肩回り3センチ、ストップ、我慢、我慢、我慢、3センチ、お尻3センチ。ストップ3カウント。1、2、3、右足つけ。はい、左足つけ。グイグイ。グイ、グイ。肩回り力抜いて、膝グップ出ないように。まっすぐ。スイングにとって、ちょっとだけ、5分後トレーニング開始。はい。実際の試合の時にも、こういう状況になった時に、絶対に生きてくるので、なので、今日ちょっとまだきついかもしれない。もうちょい最後の自重筋トレ刺激まで入れましょう。いいですか、はい、で体調悪くなってもうフラフラフラってこう目が焦点が合わなくなったら堂々とやってください。そこはあの自分の中でこう自分自身っていうのは自分じゃないと分かんないので、行き過ぎてしまって明日の練習できないとか明日ができないことがないようにギリギリのところは自分で対処をすること、それはもう頭が働いていない、声が聞こえなくなる、声が聞こえなくなる、焦点が合わなくなる、あ、おかしいな、もう力が全く入らない、何かしらの兆候が必ずあるので、
それを我慢するから大事故につながる。それを管理するのもみんながやらなくちゃいけない、できなくちゃいけないっていう、チームに迷惑をかけちゃいけないので、だけど自分ではもう嫌だな、暑いなっていうことはここに来てはないと思う。ないと思って、がっつり行くような形で行きます。前面、対面、体幹、下肢、最後下半身強化までがっつり行こうかなと思います。で、今ウエイト刺激が入れられていないので、ちょっと瞬間的な力、自重筋トレでドロップを入れたり、瞬間的な力発揮を入れながら、クッカッカッというふうに筋肉が出るぐらいまでしっかり入れようと思うんで、いいですか？はい。OK、じゃあこっち行こう。うん、はい、ここでバックパフォーマンス。ニュートラル、ワイド、右、左。必ずミドルポジション、ここの、これよりも下から、こっから下だけ。うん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 OK、2周、ワイド、まっすぐ、ワイド、右、左、体幹部一直線でガンチ直せ、ステージから、最後は中継線、地面押し返せ、よい、ゴール、まっすぐ、ワイド、右、左押し返せ、まっすぐ、ワイド、右、2本目、よい、はい、よし、よし、はっきりはっきり、まっすぐ、ワイド、右、左押し返せ、三つ目、よい、はっきり、ここで1、2、3、緩めながらまず10回、10回、3、4、5、6、7、はい、はい、ガン詰めて、ヒー、1回、ゴー、ゴー、はい、大きくはどうしようか、僕はまだ動くか、気持ちだけで、頭がぼーっとしてるだけ、気持ちだけ、今のうちに、停電起こしていいから、まずい、ヒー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 、1、2、3、4、右、お腹へこまして、押し込んで、よい、ゴー、1、2、膝こっち、3、4、5、6、7、8、9、3、かかとで、4、5、はい、グリーン、ロック、おい、7、上げろ、3、丸めて、9、5、ロック、7、0、0、マッチ、9、10、もう、はい、OK、はい、かかと左、膝右、はい、体まっすぐ、脇腹、ぐー、締めろ、早く動きで返事、はい、もう早く、はい、丸める、体まっすぐ横向くな、よい、ゴー、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、
一生懸命頑張ってきたあなたはものすごいこれが緊張でビビりでやばいと思います。それは当たり前ですよね。どうでもよかったら別にどうでもいい。でもみんなが一生懸命頑張ってきたから、こんなトレーニングを積み重ねてきたからここに立てたわけで、今まで通りしっかりトレーニングをする。2日前に筋刺激を受ける、そして、1日ほぐして、そして試合に臨む、連戦その5連戦を使って、そのままの勢いを決まることですね。決して調整しようとかよそ行きにならない。はい、たらトランニング、3往復行ったらこっち行きましょうか。はい、ナイストランニング。
今からちょっとバスに乗っての移動になるんで、一回ちょっとだけ主要部分のふくらはぎ、太もも、前、後ろ、お尻、これだけストレッチかけるから。で、この状態作って。かかと地面にビヨンと押し込んで、ずーっと。なかなかそういう機会ないからさ、楽しめばいい。でも変にね、かっこつける必要はないけど、いつも通りのみんなを見て、感動してくれる人たちとか、応援してくれる人たちがこんなにいるんだっていう。みんながやってくること普通じゃないぐらい頑張ってる。それだけファンがいっぱいいる、うん、高校野球ってそういうもんで、ね、絶対ミスが出る、エラーが出る、失敗がある。でもがむしゃらにボールを追いかけて全力で飛び込むんだ。それに対していっぱいエネルギー、元気をもらう人たちがめっちゃ何万人っている。その人たちからエネルギーをもらいながら全力でプレー。こんな熱さ気にならないんだ。ガッ、何万人が見てる。何万人がお前のプレーの、お前がボールを持った瞬間、全員が見てるから。走ってる姿も全員が見てる。で、飛び越えてってみ、ブーって歓声が湧くから。正面ちびる。正面ちびらない。不思議とね、全然熱くなるんですよ。手で後ろについて。じゃあ前。がっつりこれだけのトレーニングを入れました。がっつりケアしなくて、うん、まず熱を取る。どうやったらアイシングできるかな、どうやったらアイスバスができるかな。熱を取る。これだけ熱を持ってるんで、深部の筋温がめっちゃ上がったまんまになってるから筋肉が緩んでくれないんで、はい、まずは熱を取る、うん、アイシングもしくはアイスバス、うん、その後に筋疲労を取るために筋の短縮を取る。筋が縮まっている状態で筋を緩めるためにちょっとグリッドローラーやトリガーポイントやガンやストレッチポールやっていうもので筋を緩める作業のストレッチ、やり方はあるよね、大丈夫ね、ついてこれですね。でその後に栄養、うん、きちんと栄養を取って筋細胞に血液に乗って水分を取ってサラサラの血液で細胞内にエネルギーを与えてあげる、うん、ラストは完全回復、時の部屋、あなたの世界、睡眠です。誰にも邪魔されない。たまに俺が出てくる。朝出てくるでしょ、筋肉その時、あー手の中のこのスクワット、朝まで俺いないから。どちらかというと心地いい睡眠になる。心地いい今日ぐらいからぐっすり眠れば、ちゃんと熱さえ取れれば、熱さえ取れれば今日からしっかり寝れるんで、もう慣れてくるでしょ、3日目でしょ。反対、右足下げて、大丈夫、もう今までやってきてるんで、今までやってきたことをきちんとやります。はい、負荷をかけに来いって、はい、頼まれた、頼まれることは試されると、100倍返したんですね、頼まれた。これ心情にしてるんです、我々テラナック特殊部隊、私たちの会社、人から頼まれたその100倍その人の予想を上回ることをしてる。そうすると自分自身の能力も上がるし、楽しい人生になる。してる、 頼まれ事は試されて。中村文明、中村文明さんという講演家の人が、三重県出身の講演家の人が講演してずっと日本回って、その人が頼まれ事は試され事、返事は 0.2 秒できない理由を言うな、会いに来たってね、俺と君講演聞きに行って、うん、と同じこと何百回何万回聞いたけどめっちゃ感動した。だからみんなから頼まれたんで100倍返さない。男ってそういうもんだよね。単純に行こう。 OK、 いたしましょう。さあ、そしたらね、ここから、整理して忘れ物ないようにして、帰る準備をしましょうか。OK、じゃあ終わりましょう。お疲れ様でした。お疲れ様でした。ありがとうございました。
悪い時は本当そんな感じです今。